瀬戸康史の動画。どう？うまいっしょ。ああ、おお。くっそうまくね？いやまあうまいっちゃうまいけどな。お前食べログで4点超えだぞ。めったに食えないぞこんなラーメン。まあすごい人気あるってことだよな。今日はたまたま空いてたから30分で入れたけどさ、普段はやばいからねこの店。2時間とか平気で待つから。ああそうなんだ。だって食べログ 4.16 だよ。ありえないからねこんな点数。まあすごいよなそれは。あ、そういえばさ、おリオオリンピックってさ、来月からだっけ？え、ラーメンの話終わり？え、ラーメン？そうそう、ラーメン。ああ、ラーメン。ああ、うまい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 。いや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 、うまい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 じゃなくてさ。何？なんかダメ？いや、だってお前、せっかく連れてきてやったのにさ、そんな軽い感じなの？あ、いやいや、まあ、めったに入れない店だからな。まあ、貴重な体験だよな。だろ？うん。お前知らねえかもしんないけど、食べログってさ、3.5 を超えてる時点でやっばいのよ、もうすでに。うん。それなのにだよ、この店は 4.16 なの。あ、まあそうだな、俺見た見たさっき。これはさ、とんでもないことなんだよ。まあそうだな。こういうね、名店とも言えるラーメン屋がね、近所にあるっていうのはもうすんごい幸せなことなんだよ。まあそうだよな。お前気づいてないかもしんないけど、お前やっばいとこに住んでんだぞ。ああそうだな。だからまた来週さ、一緒にここ並ぼうぜ。え？やっぱ週1くらいで行きたいっしょ、ここ。ああ、まあ、そうだな。だって2時間とか1人で待つの結構暇じゃん。スマホとかいじってても限界あるじゃん。まあな。スマートニュース見て、Twitter 見て、トゥムトゥムやって、まあ持って1時間くらいじゃん。まあそうだな。2人で並べばさ、ずっと喋ってられるから待てるじゃん。でも2時間でしょ？そうだよ。いけるっしょ。いやまあどうかな。つかおめえ食うの遅くね。ああすまん。おめえフグしすぎじゃね。ああすまん。猫舌かよ。ああそうかも、そうかもな。お前正直に言えよ。え？お前そのラーメンあんまりうまいと思ってないだろ。は？いやいやそんなことないよ。正直に言えって。いやいやうまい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 。いや明らかにうまくない。うまいじゃんそれ。いやいやうまいって。じゃあ100点満点で点数つけようぜ。は？俺は、98点かな。もうほぼ満点に近いうまさだった。行列しないと食えないっていうのがマイナス2点かな。ああ、そう。お前は？え、俺？正直に言えって。何点？いや、気使わなくていいからさ、点数低くても怒んねえよ。70点ぐらい？55かな。55かな。55かな。え、引く。まあそんな感じかな。引く。すまん。まあその言い訳するわけじゃないけどさ、やっぱいくら食べログの点数が高くてもさ、味覚って人それぞれだし、あとはさ、そのテレビで取り上げられたお店だったりとかさ、有名人がよく来る店だったりするとそれだけで評価上がっちゃったりとかするじゃん。そういう面もあるじゃん。だからそのやっぱ食べログの点数が高くても、まあ俺みたいな、正直に言ったよ、55点で正直に言ったけど、まあそういう感想を持つやつもやっぱりいるって。お前泣いてんのかよ。ここは俺におごらせてくれ。おい気使うなって。行くましよ。はい。どこな。
もな、ちっともな。おめえ何言ってんだ。